ね着音 <laughs> はッアイスマガジンの読者の皆さんそして YOASOBI の音楽をいつも応援してくださってる皆さんこんにちは YOASOBI です。 本当に最高の時間でした、楽しかったです、皆さん、すごくこう一緒に歌ってくれたりとか、一生懸命こう応援してくれたりとか、すごく感じて、すごく嬉しかったですし、大感動でした本当にようやく会えましたねということで、うんえ、僕らにとっては初めての海外でのワンマンライブが韓国でできたということを、すごく僕らも嬉しく思っております、また必ず会いに戻るので、その時もぜひ遊びに来てください。 韓国の皆さんが、えー、気になることだったり質問っていうのをう寄せてくださったものが入っているアドベントカレンダーになっております、うん、アイコンタクトスタート出てきた行きます 好きな韓国料理は私はタッカンマリが大好きです。昨日もみんなで食べに行きました。間、えー、ね、ジェン、タッカンマリもごっそよ。<Yes. S 2> ですね。<laughs> あなたは私あもうめちゃくちゃいっぱいあるんですけど、うん、一番かヤンニョムチキン。ンキン yes. 鶏肉が大好きです。僕らはマシアイズマグのここのマグの部分いきます。ドンドン あらあらお菓子お菓子入ってる、これはお菓子ですね、お菓子です、お菓子ゲットしました、ありがとうございます、これ置いといて、おちょっとまた料理つながりです、おすすめしたい日本料理はということで、私、日本のおうどんが大好きで、うどんはとってもおすすめしたいので、ぜひ日本に来たときには、うどん、いろんな種類があって。 きつねうどんが大好きですよ,よかったら食べてみてくださいいいですね、うん、僕はそうだな,なだでもやっぱりタッカンマリがすごい好きだっていうお話をしてあとやっぱ鍋が好きなんだよね<ー>僕らすごく鍋が好きなので,、うん、で日本の鍋もすごく美味しいので日本の鍋つ,つ あら、だ何がいいんだろうな。でもちゃんこ鍋とかって日本の鍋で<ー>ね。ねちゃんこ鍋だったりとか、うん、お味噌を使った鍋とか、そう、水炊きとか、うん、あの美味しい鍋たくさんあるんで。日本の鍋もぜひ楽し、食べてみてください。綾瀬さんの作曲アイデアの秘訣は何ですか。最近はでも、旅行に行くことです。 でそれはプライベートの旅行もそうだし、うん、今回、韓国にこうやって遊びに,こそそ遊びに来たというか、<laughs> ライブをしに来たんだけど、うん、実際にご飯を食べたりとか、うん、現地の方と、えー、コミュニケーションを取らせてもらったりして、自分の知らない世界のことを、うん、知らない景色を見たり、触れたりっていうのは、うん、この後帰国して、家で作曲作るぞっていう時に、韓国で見た景色、新しい景色みたいなものがアイデアの泉になることが多いかなと思います。うん、旅行でですなので、うん いきますいっちゃってくださいじゃあここどいどんまた違うのが、まあ、うまた別のお菓子入ってるあ、これあれじゃないナッツかわい,いナッツのやつじゃないナッツのやつかな、うん、これ見てても売ってる美味しいやつお菓子ゲットそしてありますいきますどん 音楽活動を始めたきっかけはと<ー>いうことでまあそれぞれねえ中学校3年生の時14歳15歳の時にずっと歌手になりたいっていう夢を持ってたんですけれども何かこう一歩踏み出さなきゃっていう気持ちになってあの初めて事務所のオーディションを受けた時が第一歩だったかなっていうきっかけだったかなと思います。そこからよしちゃんと 歌手の夢に向かって一つずつ積み上げていくぞという気持ちになってライブ活動を始めたりとかもっとたくさんオーディションを受けたりとかするようになったのでそういう感じですかね、うん、私は。僕も歌手になりたいいうがって夢があっ ででバンドをやりたいと思って実際に16歳の時にバンドを初めて組むきっかけになったのは当時の先輩のライブをライブハウスに見に行ってすごいなと思ってでその先輩が誘ってくれて一緒にコピーバンドをしたのが初めての。 バンドカのステージから今回のコンサートまで、うんうん、え今後の韓国での活動を期待してもいいですかという声が届いております<ー>答えとしましては、もちろんライブはもちろんですし、本当にいろいろな形でまたあの来館することができたらいいなというふうに思っていますので、皆さんがたくさん応援してくれればくれるほど僕らがいける可能性が広がってくるので、よろしくお願いします。いいいいっぱい言っぱ言てくださいいろんなところで <laughs> はい、ありがとう。韓国行きを決意した理由韓国でいつも応援してくださっているファンの皆さんが、うん、韓国に来てくれっていうようなこう、うん、メッセージだったりを、うん、SNS とかで僕らに届けてくれているっていうことが。うん まず、第一にありますね。そうですね。ポケモンの新作の<ー>、えー、コラボレーションとして、ビリビリ、えー、ありますけれども。お二人の一番好きなポケモンは何ですか。と<ー>いうことですね。いくらさん、何ですか。私、結局、いろいろ迷ってるんですよ。あ、迷ってるんですか。なんか、何匹か言ってる時ありますよね。はい。<laughs> はい、私はイーブイです。イーブイが結局好きなんでしょ、はい、やっぱり、だから、うんうん。うん、もう、ビジュアルとしての可愛さが、ちょっと一番好き。 この子はそのイーブイが好きみたいなことを言うと可愛い子ぶってるみたいに思われたりしないかなっていうことを気にして強がってリザードンって言ってたんですけど素直になることに決めたようです決めましたイーブイが好きです僕はミュウが好きですミュウもいいよねアボロシのポケモンみたいなのはやっぱりね夢あるよねうん、うん、儚いしね、うん、ビジュアルも好きです、うん イクラさんののボーカルの秘訣は何ですか、うん、声の管理方法は私たちはあの小説を音楽にするユニットっていうえコンセプトで音楽活動しているのでやっぱりいろんなあの楽曲のいろんな原作小説の主人公になって歌わなければいけないので、うん、その想像力とそこからこう実際にじゃあこんな感じかなっていうイメージができた時にそれをこうえ口に出していくとか歌に乗せていく。 この感覚っていうのがをずっと今回特に韓国初めて冬に来まして結構あの寒いので,で乾燥もねするので、うん、あの喉の保湿はすごく気をつけなければいけないなっていうのはすごく感じましたであの吸入器をこう使って保湿したりとかあとはマスクして寝たりとか。 そういう保湿をとにかく欠かさないことが大事かなと思ってます、うんねんねんねん沈着音だよね <laughs> チムチャックマンね最近チムチャックマンさんに実際にお会いされたようですが こんな感じででしたかっていうことですねねはい、えー、でも、ね、すごく、うん、あの気さくで<う>ユーモアのある方でガンディーで、うん、とってもあのフレンドリーに接してくれたおかげで僕らももちろんあの韓国のでこう、ね、YouTube だったりで活動されてる方とコラボみたいなことは初めてだったんですけどすごくあのフランクに、ね、楽しく撮影することができてで実際あの今回のワンマンライブにも遊びに来てくださって。 もう大興奮の感想をね,ね伝えてくれて本当に心優しい方でした、はい、あのそもそもねチムチャックマンさんの娘さんがめちゃくちゃ YOASOBI のファンっていう風に言ってくださっていてもうビッグファン、ビッグファンって言ってくださっていてでそんな娘さんと初タイムきましたねライブに来てくれて非常にキュートでした本当に本当にビッグファンなんだなっていうのが伝わってくるぐらい緊張して,てもてハイタッチしようとか。ってもう てね, <laughs> てね。みたいな。くて,てもうすごく可愛らしくて、でそれを見てチムチャックマンさんがすごいね、うね嬉しそうにしてるっていう。はい、とってもなんか幸せな空間でしたね。うん、ほっこりしました。また来てください。また来てください。韓国ファンにおすすめしたい曲は、でもすすでこれでもおすすめしたい曲でしょ。ファンにでしょ。夜遊びでいいんかな。<laughs> いやでも夜遊びでいいじゃないそれは強い気持ちで。うん どの曲もね、最推しなんですけれども、うんね、私たちからしたらそうですね、韓国のファンだけではなく、うん、これを見て YOASOBI、うん、ってこういう人たちなんだって、今、知ってくれた韓国の人たちにもね、うん、ぜひ聴いていただきたい曲で言いますと、うん、撮影、今、しているこのタイミングで最も最新曲となっております、ビリビリリさっきね、ポケモンとのコラボっていう話もしましたけど、MV もめちゃめちゃ可愛いい感じになってるので、うん、ぜひぜひチェックしてみてください。 韓国に来てぜひやってみたかったことやっていることがあれば。うん でも僕は今年の6月末に一度本当にプライベートで友達と一緒に旅行で韓国に来たんですけど同級生たちとその時にもうまずは食べたいもの全部食べるっていうのをちゃんとそうちゃんとやってそこでタッカンマリにめちゃめちゃハマったんですけどそれでいうとまだできてないのが意外とそのショッピングっていうショッピングをそんなにできていなくてで韓国の発祥のこうファッションブランドだったりとか あのそういうのはすごいかっこいいなと思っていつも、うん、あのチェックしているのでそこの実店舗にいろいろ行ってお買い物したりっていうのはやってみたいですね、うん、私もお洋服をしっかりファッションをちょっと見ていきたいっていうのがあって、うん、意外とねお仕事で来る時ってあんまりしっかり観光とお洋服を見に行くみたいなことができてないので、うん、それはしたいなって韓国でまたライブする機会がもしあったら。 大きな会場でまたできたらいいですね。そ,すねそれが実現したいことです。はい、そうです。<laughs> <laughs> いや楽しかったですね。コ <laughs> ンタクト。うん、これだってファンのみんながね。ねくれたくれたもんなんだもんね。ね。うん このなんかいくく開ける楽しさもあっててかまずこれがこのボックスもね作ってくださっているのがもうとっても可愛いですねきっと夜にかけるをイメージしてくれてるんだろうなかわいいですねありがとうございます楽しかったです本当にいつも応援してくださっているファンの皆様ありがとうございますありがとうございます今回ライブに来てくれた人もちょっと来れなかったよっていう方もですね来れなかったよっていう方は特にまた次回来る時には僕らがライブをする時には遊びに来てほしいですしうん みんなが僕らのことをいわ a びに来てくれっていう声をたくさん届けてくれればくれるほど行ける確率が上がりますのでこれからもたくさん応援してくれたら嬉しいなと思ってますいつも本当に応援してくださりありがとうございます。 えもう今回の,この韓国での初め,初めてのワンマンでもうすごい本当に大感動して多分今日この2日間を一生忘れないなっていうぐらいあの本当に素敵な日になってそれは皆さん来てくださった皆さんのおかげでもありますしあのいっぱい来てって言ってくれたえライブにも来れなかったかもしれないけれどもそういう声を届けてくれた皆さんのおかげですので本当に感謝の気持ちでいっぱいですまた戻ってこれるように私たちも頑張ります皆さんもたくさん読んでくださいありがとうございます